週刊カイロプラクティックです。今日は金田先生の、お店千里泉ヶ丘、カイロプラクティックセンターに、来させていただいておりますで、アジャストを、受けたいと思います。どうぞよろしくお願いします。こちらこそよろしくお願いします。じゃあやっていきましょう。じゃあ座って やられていきましょう。ちょっと前に前鏡です。上げます。ちょっと胸を上げます。しますね。ちょっと後ろ回しますね。
回吸ってゆっくり吐きましょう。もう一回吸ってゆっくり吐きましょう。一回だけね吸ってゆっくり吐きましょう。座ってみましょうか。どうです？行きやすいです。行きやすいですね。いかがですか？どうですこっち側？さっきよりなんか最初の時よりスムーズな気がしますね。はい、大丈夫です。OK です。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。アジャスト終了です。どうした？ありがとうございました。なんか言った方がいいかな。